はい、皆さんこんにちは、カズエンドです。こんにちは、トクです。ゼニペナが開催中ということでやっていきたいと思います。はい、なんか朝の6時からなんだよ ね、 ね、今日朝7時ぐらいに起きてパッて開いたらもうゼニペナあって、やばいどうしようと思ってテンパってもう撮っちゃおうかなとか思ったんだけど、はい、いやここは冷静に落ち着け、カズエンド落ち着け、お前はオープン戦全然打てなかったっていうのが脳裏にねすごいよぎってですね、あのステイいたしました。はい、なのでここでやっていきたいと思います。ちなみにオープン戦は10回ぐらいやったけど全然できなかった。いや難しいっすよね。あの取るキャラとかもすごい考えて一番最初に B ランクとかまでいけたんだけど全然打てなくて、はい、結局ね4万位とかかな。はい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 。いやなので皆さん期待をせず見てください。ただね、いろんな解説とかもしながらやっていきたいなと思います。まずは、順位表とか見るチーム、私の、グループはこんな感じでございます。はいはいはい。ここで、上位3チーム以内に入ると最終日に次に行けるんだな。そうですね、うん、土曜日かな。土曜日か。はい。さあということでまずはオーダースカウトですね。最初正直にゼロする今。あ、そういうこと。じゃあ一番最初もすごい大事なの。そうっす。え、誰も買えないってこと。正直今ゼロゼリー。あ、なるほど。で結構ここ見たけどさ、すごいね、天才3枚もらえるんだね。前回俺3枚もらいましたもんね。え、であと招きも結構あったでしょ。はい、これちょっと俺多分こっちだな。俺天才3枚に SR ガチャ2ついった気がしますね、うん、前回は。ああ、なるほどね。なんかそういうの考えるだけで楽しみだよね。はい、まあじゃあ行きますか。なんかちょっと最初に試合に入る前にここだけはこうした方がいいみたいなことを教えてよ。その試合の中での話。僕一応今3試合やったんですよ。はいはいはい。でまず大事なのは、うん、最初の 2カウント、ストライクカウントたまるまでは、うん、バントでファールね、ファールで稼ぐ。オッケーオッケーオッケー。それがまずは最低かな。それ以上も、うん、もちろんなんていうんですか、ファールであのマシンで捉えてファールすることによってポイント入ったりする、ポイント入ったりして、でそれが続けばなんかいずれフォアボールが来て、その次また本来5人で3アウト以内っていう感じのルールだと思うんですけど、6人目7人目8人目につながるとか、そういうのもまああるっちゃあるんですけど、まずはバント。そんな考えられないだろう。まずはバントで、うん、いきます。よしよし、まずファールな。はい、バントファール。あわたくんはどうなの、打ちやすいの。あわたくん多分ね、うん、もう下がってると思いますよ、中継ぎに。でもあわたくん、これはでもあの投手っす。あ、自分数追加点のピンチを。ここも多分ナイスピッチすることが大事なんだよね。はい、オールナイスピッチ。前回の時は、うん、まずこれあのボール球っすね、もうで。いっぱいボール投げた方がいいんだ。ナイスピッチをとにかく使うっていうのを前回やった記憶あります。じゃあここもボールでナイスピッチを狙う。めっちゃむずいんだけど。投球は3球目、うん、でも振るね。振ったら振った、振んなかったらラッキー。第4球をアウトロー、直球そういう感じ。完全なボール球、カウント2ボール2ストライクです。あ、でもこれはもう 真ん中っていうかあのストライクですね。はい、おお、いやーすごいでかいものは。うん、でこれ試合に勝つことも大事なんだよね。大事です、大事です。やばいよ、だからここの回大事です。まずはファールな。相手のピッチャー、お、今回近いんですね。ピッチャー、ピッチャー、お、アバタっすね。アバタシュート折り辺、まあうん、気持ちちょっと上叩く感じで、はい、バントですね。バントはもう外側にがっつり、こういう感じね。第9投げました。うわ、これは当たってくれません。やべえ、俺これついていけない。第2球、セーフティーバント。で、バント中止。おっとっと、第3球を投げました、ストライク。ちょっと勝さん、スリーアウトすぐ取られるのだけが一番もったいないです。投げました、あとセーフティーバントだ、ファールボール。セーフティーバントだ、ファール。第3球を投げました、あぶねえ。今マシン投げた、うまい、落ちました。いや、でもうまい今の。これマシン。いや
やべ、結構緊張してる。手汗が作成以上だ。いや最悪。いやでもアウト取られてないからまだ。いや多分次ゲッツになるぞ。ここはバントに警戒します。バットに当たりません。いや結構きついっすねこれ。第2球投げた、バントしました。いや2番行こうよ。第3球を投げた。もう最悪よ本当に。もう最悪最悪。2アウト、ランナーは1塁変わりません。第9投げた。バントしたくないレベルこれ。第2球投げた、セーフティーバントだ。うまい。絶対ヒッティングで。オッケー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 。落ち2番。いやー2番行こうよ2番。よしよし。今日2本のヒットを放っている宮部、数1打同点のチャンス。2番。ファール。第2球投げました。2番。セーフティーバント。アルボー。いやもう展開が早すぎてついていけない。やばい。バッサリ。最悪負けたもんこれ。自らベースを踏んで。もう負け。得点圏にランナー。もう負け。うわあ、あの引き分けでまだ。ご覧いただきました一戦は1対1、同点で終了しています。そうでしょう。全然稼げないじゃん。大丈夫です。まだなんとでもなります。オーダースカウト。投手。ちなみに私が作ったので言うと、この。18,600 っていうのが3体いますね。じゃあこれ1体いくよ。そうですね、まず、うん、投手絶対だな。はい、スタート。ただここで投手をイベントオーダーでしっかりやっとかないとダメなんだな、これ。次だからこうね。そうですね、うん。で次オーダーの方を野手をもう G ランクの選手変えるだけって感じだな。ボーナスがついてて安いの 16,500 って。俺ねミスっちゃってショート2人作っちゃったんだ。本当にショート2人も作ったからね。花粉がひどいっす。花粉？花粉だ。で次がセカンド。あと1人変える？あと1回。ここでボーナス乗るから割と安定します。どっち行く？そうですね、とにかく安いやつを。うん、よし。でイベントオーダーお任せ。てい。お、こういうことね。そうっすね。で、多分カズさんさっき作った投手は、うん、多分野手能力上げてるじゃないですか、うん、なんでまあ2番とかなるほどに入れといた方がいいですね。ちょっとでもこういう感じ。はい、わかりました。これでいきます。2試合目参ります。人によっては今がっつり稼げてたらもうチームランクを上げる、うん、今 E のとこを D にするスカウトもまあ大事ですね。バウンドさせることによって入ってくるのが違うもんな。ツーアウトランナー一塁三塁。少ないっすか。送球これから実践です。第3球を。ちゃむずい。アウトコース低め。これは完全なボール球。カウントは2ボール1ストライク。ボール。いや、ナイスストライク。もう。カウントは3ボール1ストライク。次は5球目。打ちました。川越。下がっていった。ヒット。先行チーム。ポイント稼ぎです。失点だけはすんの。もう下か。最悪。これ3連敗あるじゃん、これ。まずアウト取られないようにしましょう。まずバントでまた。あ、でも今回見てください、ピッチ相手。ない。投げました。ストライク。まずは1球見ました。ゼニペダ6号なんで打ちやすいですよ。ファール、うん、投球はこれから3球目。危ない。第4球はナイス。2番したい。2番バッターは9番
今日はサードライナーとショートゴロ、投げた初球を送ってきました。おい投げた、インハイ際どい球、カウントはワンボールワンストライクです。投げた、ここは送りバント、ファール、次は4球目、投げた、打ちました、かー乗ってくれ、今日初めてのヒットになりました。すんげえむずい。中園第9投げた、ウィーの第2球投げました、ここウィー第3球を投げました、ここでやべ乗っちゃった、ファールなんなかった。でも3番稼いでましたよ。第9投げました、初球スクイズ、ファール、第2球投げました、スクイズだ、ファールボール、第3球を投げました、うまい、落ち今どう、まだ1点差から、うん、あと2人待ってきますよね。先ほどヒットを放っている池谷、第9投げた、見送った、第2球投げた、入ってた、あれバント中止、投げた、今最悪、いやまだまだ、でもここで大きい、サードゴロ走ってくれたらでかい、逆転できる、逆転できる、第9いきなりスクイズ、ファールボール、投げた、スクイズ、ファール、第3球を投げた、よしカウントワンボール、フォアボールでもいいよ。さあ4球目、危ない球、第5球投げました、打った、本当にね、本当に先行チーム、これもうパワーストーンでなんかうまくやらせてくんねえかな、パワーストーンで大きなキラキ、素晴らしい、投げました、トントン、ケイ、素晴らしい、投げました、ふいやだ、見応えを作ります、先行チーム、なんだよもう、ケイ、インローへ、どのチームもこのアバターと葵ちゃんが入ってるじゃないですか最初から、そこで回ってくるか回ってこないかは結構大きな違いだと思うんですよね。なるほどね、絶好調の時のアバタ君、葵ちゃんだと変化量結構大きいですから。そうだよね、クレッセントムーンもすごいからね。うわ、何本当にもう本当にマジやばい、危ないよもうワールドカップ1勝1敗1分けじゃダメなんですよ本当に、2勝はしないと。さあ何銭入ってくるの、何銭、14万銭、これがどうなるか分かんないですが、さあオーダースカウト、ここね間違えて真ん中押さないように皆さん気をつけてくださいね。まずは投手ですか。そうですね、まあ安さで言っても一緒なんですが、まあこっちにしとこうかな。スカウトする、そして野手でございます。野手もまあこれショートこれ被っちゃうからさ、そうですね、したら、でこっからはどうしたらいいの。一通り今回のボーナスの乗っかる6は、ワイモも交換したんですよね、したらそう一回弁当だだけ、ちょっとスタメンのこんな感じですか、入ってない、なるほど、ここもったいね、ただファーストもできる、ただファースト作ってる、ただですねこいつは適正いろんなとこできるようにしたんだよね、ほらすげえ全部できるようにしたで、これをホムラはファーストファーストもできるな、でこうしてで、こうしてで、打順をコディナな、そうですね、どうしようか、ちょっとでも可能性があるよね。で、投手こうしてこうだな、あと葵ちゃんのところも変えれないですか、ボーナスキャラに、あ、じゃあもうあともう一人はい買うってことな、はい、どう使う、これだ、
オッケー、これで全員。まずは持ったボーナスだ。こういうことな。そうっすね。でこっからは次チームランクを上げたいんで、うん、まあしっかり銭を稼いで。そうっすね。野手例えば今残りの所持金で、でも買える人いないよ、ここら辺、まあ、例えば神宮寺1回押して、うん、選択で右下っすね。選択をして、もう神宮寺でいいの？ファーストサードでしょ。いや一回見るだけです。で、うん、まあ例えば、ホムラ例えば一回押してもらっていいですか、うん、ホムラ全然変わんないか。でゼニピリは14号あたり押してもらって、うん、で選択一回押してもらいますか。おお、でチームランク見れるのかどのくらい。そうですね。で D になるんだったらこれはもう変えた方がいい。変えた方がいいですよね。もう神宮寺でいいのかな。じゃあまあ本当詰める話で言うと、うん、ポジション気にしてね。ポジション気にしたり、あとやっぱり特攻キャラで、うん、まさきかずさんが、1万何千里で G ランク入れたじゃないですか。もうそこを G ランク入れずに、もうこのタイミングで例えば神宮寺ぐらいの能力で変えたらなお、まあ、1万千里ぐらいが、はいはい、G ランク1体買った分が浮いたかなっていう感じです。まあ、ただもう今の状況を見たら、うんうんうん、まあ、神宮寺でちょうどいいかなっていう感じします。ただ空いてるポジションで言うとサードが空いてるね。サードキャッチャーあたりですかね、うん、で D に持っていけるなら。なるほど、そういう考えね。 D でみそのとかキャッチャーまで持ってる。入れてみますか一回。選択キャッチャー選択なるね。全然いきます。じゃあ彼にこの子にするね。はい、スカウトする。でもう買えないね。買えないですよ。オッケー。で、どうするんだ。イベントオーダー、あ、もう入ってる、もう入ってる。じゃあこれでいいんだな。 D になったよね、はい、参ります。3試合目、ここ結構鍵握りそうだね。そうっすね。人によってはもうトップの方たちは今日でこのチームランク、今カズさん D のところがもう A とかになってるでしょ。 A いるんですか。 A いない、わかんないです。でも B プラ B プラプラ B とか、うん、言ってますよね。本当に。まあひとまず頑張ります。カズ先生のピンチです。取れないよ、取れないよ。初球空振り。さあ次の投球、打った、ライナー。一番嫌なやつ。ヒットを放ちました。一番嫌な。うわ、おお、どっからです。お、来た、本田。まあ、なるほど、余裕っしょとか言われてるぞこいつに。登場することがあります。高い選手は上に見て、弱い選手は下に見てしまう。これは見下されてるんですよ。おえ、ちょ待て、とりあえずバントでいいんだろ。はい。投げた。あっとセーフティーバントだ。一塁へ送る。ファールできない。ちょっと待て。俺もう焦ってる。第2球。投げた。セーフティーバント。次はヒッティング。オッケーオッケー。第3球を投げた。ボール。一つ外した。ボール。カウント1ボール2ストライク。投げた。あーもうここ打つと、うん、ボンダボグラゼリボーダスタイル、これね、はい、この最初のなんかこういうのいいや。最初のこういうのでなんか OK。 カウントは2ボールノーストライクです。よし。第4球を投げました。アウトコース低め。これフォアボールだったらフォアボールにした方がいいな。カウントは3ボール1ストライク、はい、ここは送りバント。ファールボール。投げました。なあ、もう最悪。うわ、あぶねー。これで2アウト。バッターは8番、今日3打点を挙げています。投げました。いきなりセーフティーバント。相当第2球投げました。ボンダ下がりましたね。あ、もうボンちゃんいない。第3球もうカウント1ボール2ストライク。球なし。次が4球目投げた。まずい。打ち返した打球はトップで3アウトチェンジ。もう終わり。うわー、5人できなかった。
2アウトランナー1塁2塁という場面で川星、第9球決まってストライク、まずは決めてきました。これ全然稼げないこれ。第2球ボールわずかに外れました。カウント1ボール1ストライク。第3球はストライク、膝元厳しい球でした。そんなにさあいよいよあと1球投げた。アウトロー際どい球ボール、カウントは2ボール2ストライク。鉄さんあたりもう来てもらわなきゃダメなんじゃないの、話聞きながらさ。鉄さん今全体のほんとトップですもんね、うん、いやーこれはちょっと低いな。低い。次投手買った方がいいの？もう買えないよ。いやそうなんですよね、こっからなんですよね、うん、でこっからうん、うん、でもさチームランク上がれば相手も上がるんでしょ？いや、上がらないです。上がんないの？はい。どうしたらいいの？だ本当は変なキャラを買ってもどうせこういうの買うんでしょ。そうそうそう、うん、だここに繋がるためのチーム作りが今日なんですよ、うん、だ買うとしたらだから特攻キャラを買うべきなんですよね。この例えば熱盛とか、うん、山口さんとかを買うんではなく、なんか中途半端なんで買ったところでその2日目3日目4日目のその銭がたまった時には消えちゃうじゃないですか、前回考えると。だから今回はやっぱりその特攻ボナーを積んでるところで、この辺で例えば S ランクとか A ランクあたりを作っていければ、そこをまあ作っていればそこスカウトしたいって感じですか。作ってなければもう我慢して次の試合で稼いで、そのいきなり先発強いエースを、あ、じゃあここでは買わないでってことね、スカウトしないでってことね、の方がいいんじゃないですかね。ここでまたチームランクが1個上げられるとかだったら上げた方がいいけど、そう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 、だって変に金使ってってことでしょ。そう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 。じゃあ例えば今買えるそこそこ強いので、例えば横井くんとかを買った時に変わらないと。変わらないですってことは買う意味がないと。だから横井くんはベンチオーダーだったんで上がるかもしれない。もう少しは上がるはずです。あ、そういうことね。外野でまあ例えば矢部くんとかとちょっと照らし合わせて、矢部たちがね、いや、あの横井をして、あ、そういうこと。横井をして、これよく投手なんだね、これ高くなってるよ。いや、そういう意味じゃない、はい、外野の矢部くんとか例えば押してダメね。あー、きついですね。確か次野手で今足引っ張ってるゼニペナなんいたね、あと1人サードかなんかでしたよね、確か。うん、そしたらじゃあ木崎くんとかは、とくこのまま行く、うん、うん、このまま行く、もう次頑張ればいいだけの話だろ。あ、アバタ君とかダメなのか、次ボーナス乗っかんないの、これで、うん、次ボーナス乗んなくない。あ、変えた方がいいんだよな、こうやって。え、次リセットしてみました。あれ、さっき130何パーまで行ったのになんで今回行ってないの。登板まであと2試合だからですね。首動、手動、うん、くだからこの、こいつ登板できない。できるんですけど、どっちにしてもその登板まであと2試合が出れないです、うん、から反映されないです。あ、でもしょうがないよ、ね、そうっす。やるとしたら例えばだからゼニペラ5号とか2号のところを変える感じね。変えるとかですね。ボーナス。でもこのままいくね。このままでいいんだよね。はい。いやー、これちょっとあと2試合ね。ここ結構大事ね。いや、スーパー大事です。分かった、ちょっと体操する。ちょっともう浮気が分かんないです。よし、骨盤伸ばしたから大丈夫だ。骨盤こっちか
これやる気も結構大事でしょ。低かったよね。まずは投げる方、先制のピンチを迎えました。ツーアウトランナー二塁という場面で、やべ、第9球初球アバタボール空振り、第2球アバタボール見送ってボール、カウントワンボールワンストライク、投球は3球目、落ち着きましょう。次は4球目、次は5球目、打ちました、左中間へ上がった。ちょっとどうしたんですか、どうしたんですか、本当にらしくない。はいよ、これちょっと一回バントで、トップバッターは池谷、おっと先制バントだ、川端君か、投げた、セーフティーバントだ、ファールボール、ヒット、第3球を投げた、見送ってボール、カウント1ボール2ストライク、お投げました、打った、痛烈、ダイレクトでボールを掴んでワンアウト、これでワンアウト、ランナーはありません。投げました、もう危ねえ、投げました、セーフティーバントだ、ファール、投げました、セーフティーバント、ファールボール、第4球は陰謀際どい球、ボール、膝元外れます、平行カウント、打ちました、破ってった、おお、やべ、ヒットを放ちました、初安打、さあ来たよ、右のバッターボックスは5番勝田、これが4度目のバッターボックス、いやよっしゃ、舐められてんだろ、248、第9投げました、初球送りバット、ファール、第2球投げた、ここは振ってきました、ファールボール、第3球を投げた、1つは実はダメですよ、分かった分かった、1ボール2ストライク、投げた、打った、ライナーだ、ボールは全速球、全速球、あぶねえ、これで今日は4打数、まず4人目につながる、バッターは6番三笘、今日はここまで3打数1安打、初球バント、ファール、投球これから2球目、ここで送ります、ファールボール、投げた、見送ってボール、カウント1ボール2ストライク、投げた、あーもう打てないんだけど、もうそれで、お、いや走れ走れ、いや走力悪い、ジーマン今日はここまで3打数1安打、第9投げました、初球を振ってきました、ファール、ここは投げました、バントで稼げなかったけど結構やばかった、第3球を投げました、バットに当たりません、ストライク、次の第4球を投げました、打ちました、うまい、よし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 、まあ、やっとやっと回れ回れ、2点だっけ、バッターは8番、2点です、一打逆転の場面を迎えています、初球スクイズ、ファールボール、第2球投げました、ボール、カウントワンボール、あと2人、第3球を投げた、危ない球、これフォアボール嬉しいね、第4球を投げた、ボールスクイズ、ファール、第5球投げた、ああ落ちた、オッケー、決めます、オッケー、よし、どうぞ、バッターは9番、第9いきなりスクイズ、オッケーオッケー、稼ぎましょう稼ぎましょう、投げた、ゼニペナです、ファール、第3球を投げた、さあオッケー、うわっ、何か今のコース、よしエマニエル、何としても得点を挙げたい9回です、今日はここまで3打数1安打、いやーこれでも第2球すんげえ難しいね、はい、第3球ストライク、さあ次が最後の投球になるか、第4球を風のスライダー、見逃し三振、ダメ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 、カズ、おおおお、45万、でもまだ買えない、だからここも中途半端なやつ買うんだったらってことね、うん、まあでもだからその十何万とかので、うん、チームランク上がるんだったらやりたいですけど、うん、どうした方がいいんですかね、ここは、全然買えない、そっか、赤は別な人が用意したやつだ、なおかつボーナス乗ってる方がいいんだもんな、
その刻み系なら、ね、こいつは変えるけど、まあ、ちなみに一回見てみますね。全然わかんないじゃん。いやもうガチな話したら、うん、その特攻ボダの、うん、多分 S1 とか S2 あたりを作ってそいつらを入れる。入れる。もしくはもう本当に今日我慢して、うんうん、我慢してっていうか、まあ、このままプレイして50万ぐらい稼げば一体買えるもんね。一体買えるじゃないですか。それどっち選ぶかですよね。いやしか投手。いやそのどっちを選ぶ。そう多分ね、本当にガチでこのゼニペナをやっていくんだったら今から多分サクセスやった方がいいの。そう、うん、ただ皆さん見ても分かる通り、私バッティング技術多分ね、バッティングセンター行っても一本も打てないレベルですよこれ。なのでここはこのまま行きます、はい、ステイします。行きます。いやでも少しずつ数字伸びてますよ、見てください。稼いでるゼニ、うんうん、このちょっと待ってください。投手大丈夫ですか。どうやって買うの。オーダースカート投手ダメですね。結構変えられんのか。こうか。あ、でもボーナスも乗ってましたね、最初から。リセットしてみてください。135乗ってます。ほんと。じゃあこれでいいのか。はい。いやー、ほんとに難しい。よし。皆さん、3番、3回見せましょう。先制のピンチです。ツーアウトランナー。どうせできないだろうと思ってるだろう。いや今思ったんですけど、今日ヒッティングの方で金脈のスリーバー一回もないですか。一回ありました。一回だけやった。投げました。外角低め、スライダーは外れてボール。カウントワンボールツーストライク。一回はもう見逃し三振。ありがとう。よし。8回の裏、カズ攻撃に入ります。第9。ふい。セーフティーバントだ。ファウルボール。第2球。投げました。ふい。ファウル。投げました。打たない。危ない球。投げました。うまい。落ちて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 。オッケー。ナイス、リバー1回目。1回目。勝ち越しのランナー出ました。1回目第9投げた。そんな誇って言うのよな。よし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 。第3球を投げた。ボール。わずかに外。カウント1ボール2ストライク。うまい。スリーバン2回目。うまい。急に来た。よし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 。ここは勝負するか、それとも満塁策を取るか。第2球投げた。お、敬遠か。ビビってんか。満塁策か。ここでスクイズだ。これはキャッチャー間に合いません。ファールボール。投げた。スクイズだ。ファールボール。追い込まれた。はい。第5球投げました。完全に外れた。ファールボール。ファールボール。カウントは3ボール2ストライク。第6球を投げました。おお。外れた。満塁。石田葵ちゃんも変わる。一打勝ち越しの場面を迎えています。そしてバントを投げました。スルーファール。投球これから2球目。おっとスクイズ。さあ打ちます。第3球を投げました。打った。一塁線切れました。ファール。第4球を投げました。危ない。ストレートしかないですからね。おい投げた。引っ張った。おうわ、たまにあるやつ。いいヒットすぎてダメなやつね。悔しいっすよ、ね、ここまで2安打の池谷。さあ来たボーナスタイムですよ。はい。第9投げた。見送ってボール。1球外してきました。投げた。スクイズ。おお。第3球を投げた。ボール。危ないけどスーパーラッキーですね。スクリューはボール。カウントは3ボール1ストライク。投
投げました。スイーパー、ファールボール。投げました。変化球。おー。これでいいよいいよ、すごい。3本のヒットを放っている矢部。第9球、投げました。いきなりスクイズ、ファール。第2球、投げました。アウト。よし。ファールボール。打ちました。オッケーオッケーオッケー。第4球を投げました。いやー、オッケー、全然オッケーです。まずボンダ打つことで、うん、グラツリボーナス、うん、大事な、大事です大事です。ノーアウト満塁という場面で勝つ。第9球、これは当たってくれません。ストライク。指が全然滑らない。第9球、投げた。おっと、スクイズ、ファール。第3球、アウトコースでボール。バッターよく見ました。カウントワンボールツーストライク。乗っかってね、乗っかって。うーわー、やめ、ちょい、この回5点目、8対3。いやー、うわー、変わっちゃった。一塁三塁となりました。さあ、最後の一人ですね。ここはしっかり第2球、スリーバンしたい。みんなスリーバン見たいでしょ、俺の。投球は3球目、投げた。来たよ、スリーバン。よし、うまい。よしよしよし、この試合すげえうまかった。スリーバン3回やったよ。よし、先攻チーム何としても得点を挙げたい9回です。ツーアウトランナー3塁という場面で白石、ここまで3安打。第2球、でも打ちました。ショート右への打球、抜けた。これ5試合できないよ。チーム点差を5点に。でもやる人が1位なんでしょ、きっと。すごいね、これすごいわ。さあ、いくらくれんですか。うん、おお、乗った乗った。これで結構高いの買えるよ。そうっすね、うん。試合&日程っておっしゃっていいのかな。はい、今日は初日ですね。このような感じでございました。これが5日間続くんですか。結構ちょっとヒヤヒヤドキドキでどうなるかっていうのが楽しみですけども、まあ皆さんとね、一緒になんか楽しんでいきたいなと思っております。あと結構大事になるのがチーム成績なんですけど、打率だけではなく、この安打数であったり本塁打ね、打点、こういうのも非常に大切になります。いや、ちょっとでもサクセスやんないとダメかもね。もうちょっとね、もう関係ない。いや、あります、あります。やった方がいいよね。わかりました。この後ガチ選手を結局補強した後もボーナス乗せなきゃいけないからね。そうそうそう、ボーナスのところはやっぱりボーナス対乗せながら強い選手を、強い選手、はい、入れたいんで。わかりました。どのくらいできるかわかんないけど、まあでも毎日ね、こうやって動画でお伝えしていこうかなと思いますんで、まあ楽しんでいただければと思います。そんな感じですか。そうですね、まあ、参考にするってよりはなんかいろいろ情報交換とか、あー、したいね。そういう感じで一緒に楽しんでいければ書いてください。と思います。ではでは、そんな感じでまた動画でお会いいたしましょう。バイバイ。頑張る。